物流を取り巻く環境は、e コマースの普及や人口減少が進む中、大きく変化しています。深刻化するドライバーと作業者の不足、大規模化・複雑化する倉庫作業、商品の多様化、配送時間の短縮、今社会の変化に対応する新しい物流が求められています。東芝は世界有数のサイバーフィジカル技術を生かし、これからの物流を支える人とロボットの協調を実現します。東芝の WES 倉庫運用管理システムは、人と機械とデータをつなげるシステムです。ここでは WES による倉庫の全体最適化ユースケースをご紹介します。きめ細かなオーダー対応と作業効率化の両立は大きな課題です。 e コマースなどのデジタル取引が当たり前となり、細分化されるオーダーは物流作業の効率化をより困難なものとしています。 WES は蓄積された人、作業、機械のデータを見える化、分析、最適化、複雑なオーダーに対し最も効率的な作業手順を提案します。人手不足時代の倉庫の自動化には全体最適化の視点が欠かせません。高度なテクノロジーがある工程の生産性を高めてくれる一方で、次の工程では余計なスペースや作業が発生しているかもしれません。 WES は人と機械の両方につながり、適切な機器制御によりスムーズな連動作業を実現、倉庫全体の生産性を高めます。物流の現場では日々変動する作業量への対応が必要です。工程間のリソース配分に偏りが出てしまうこともあるでしょう。 WES は人と機械の状態を見える化し、適切なリソース配分を促すことで作業時間の短縮や作業負荷の調整をサポートします。東芝は人とロボットの協調による倉庫の全体最適化を実現し、物流業界に広がる課題に対し、フレキシブル・スケーラブルな解決策を提案します。